を開始します。ドリル隊は中央へと進み、解散と集合を繰り返します。直列の動き、ご注目ください。
スタ2018の開催を祝し祝砲を捧げます。大変大きな音がいたしますのでご注意ください。第73期航空学生によるファンシードリル展示を終了します。広島エアーフェスタ2018をご安心ください。ドリル隊ブラックバンド隊会場。
思います。